皆さんこんにちは、のらんです。今日は実はもう完成してるんですけれども、ホビッツ11サイズのね、定番のワンピース2着作りました。で、ちょっとね、今日はもう完成はしてるんですけれども、一応後半戦ということでね、前回まだ上と下くっついてない状態のとこまで作ったので、続きのね、映像もちょっと流しながら、ちょっと私がね、普段作る時にどんな道具使ってますよってお話だったりとか、あとはそれ以外のね、お話もちょっとしていこうかなというふうに思ってます。まずワンピースの方をね、ちょっと見ていただこうかなって思うんですけれども、こんな感じでコーデュロイとリバティのローン生地を使って作りました。ここはね、結局迷ったんですけど、別に上から後付けでつけてもいいかなってことで、今はボタンもリボンも何もつけてない状態で完成をさせています。で、後ろはこんな感じですね。で、私いつもこのワンピースを作るときに、この部分ですね、ロックミシンを使うんですけれども、これね、ロックミシンってやっぱ毎回糸変えた方がいいんですかね。私あんまりロックミシンを、そもそも多分人間用で使ったことがほぼほぼない。ドール服のもうこういうところで使うぐらいなので、あんまりちゃんとロックミシンを使いこなしてないので、ひょっとしたらね、その使い方はどうかなみたいな状態なのかもしれないんですけど、糸もなのでもう普通に白しか使ったことがないんですよ。なんですけど、やっぱね、こういうお洋服だともうちょっと綺麗にこういうのも入れ込めたらいいんですけど、やっぱね、ちょっと白い糸が若干見えちゃうので、こういう時は本当は糸を変えた方が綺麗なんだろうなと思いつつ、普通のミシンと違ってね、やっぱ糸変えもめんどくさいので、あんまり得意じゃないからあんまり触りたくないんですよね。なので本当はだから白じゃなくて、例えばグレーとか薄い茶色みたいな色にして、割と何に塗ってもそんなに目立たないような糸に変えてしまうか、もしくはもうちゃんと本当毎回糸を変えるか、どっちかがいいのかなと思いつつ、今はね、もうちょっとめんどくさいので白のまま塗っちゃいましたけど、ちょっとその辺もね、ゆくゆくバージョンアップさせていきたいなというふうには思ってます。こちらが緑色の方ですね。で、今回ね、ちゃんとこのリバティの柄も一応それぞれの布に合わせた色に若干柄が同じなんですけど、色味が違う布を選んでます。で、こちらも後ろはこんな感じですね。で、このマジックテープですね。これは前もご紹介したっけな、3M のメカニカルファスナーっていうのを使ってます。で、それ普通に買うと50メートルだっけな。いや、そんなないか。25メートル？とにかくね、すごい量巻いてあるんですよ。おそらく本来は、現場の方が使うのかな？多分ね、手芸用じゃないんですよ、本当は。なんですけど、すごく薄くて、手芸用にも使えるので、それを買って使ってるんですけど、これは本当ね、それをちょびっとだけ切ったやつなんですが、こんな感じにオスとメスがね、バラバラになって巻いて売ってるんですね。で、これ裏側が両面テープになっていて、私はこれで仮止めをして、さらにミシンで塗って使うっていう感じですね。めっちゃめちゃ薄いので、普通によく売ってるマジックテープって言われるやつよりは、断然こっちの方がね、ドール用では使い勝手がいいかなと思います。デメリットを言うとね、やっぱり普通ではなかなかね、売ってないので、覚悟を決めてこのすごい巻きのを買うか、バラで売ってる会社なのか個人なのかわからないですけど、売ってたりするので、そういうのを買うかのどっちかしかないんですけれども、私はもうね、男気の一本買いをしてるので、ちまちまと使っている感じですね。で、それをこうやって使いやすいサイズに私は切っておいて、いつでも使えるように、だいたいよく使うのがね、やっぱり背中の部分の留めなので、それで使ってます。で、強いてデメリットもう一個言うと、両面テープがついちゃってる状態なので、たまにこの糊がいらない時があるんですよね。例えばこういうワンピースも、例えばレシピによってはこういう風に重ねる
形ではなくて、こうもうぴったりちょうどの形で重なってマジックテープがはみ出る形で縫い留めるパターンのがあったりするんですよ。その方がやっぱり特にこういうオビツ11みたいにちっちゃい子だとこの分厚さ分、みっともないといえばみっともない。綺麗にね、こうぴったりと布と布が揃った方がスリムで美しくはなるので、そういうレシピもね割と多いので、そういう時にねちょっと困るんですよね。こういうテープ付きのマジックテープだとね。でそういう時は無理やりテープ側、両面テープ側に、布とか貼ってうまいこと使うか、もうそういう時だけ別のマジックテープを使うっていう風にはしてるんですけど、もしくはもう型紙を変えて重ねる形にしてしまうかっていう風にだいたい対処してます。はい。でここまでね今回ワンピースの方は作ることができましたので、あとは上着を何かね作ってあげたいなって思うんですけれども、ちょっとねこれを作ってる最中に、セリアで買ってきたものがあるんです。はい、こちらですね。毎回セリアでね良さそうと思って買っちゃ結局使ってないものも多くて、前に動画でご紹介したものでもねあれ使ってなくないっていうのがちょいちょいあるかなというふうには思うんですけれども、今回もね証拠りもなく買ってきました。どれもドールの上着、カーディガンとかねケープとか作るのにいいかなって思って買ってます。でこれはねいいんですけど、目が粗いのと言うても割と分厚いのでちょっとねオビツ11にはそもそも向かないので、これはまたいずれどうだろう、オビツ征服計画オビツ24とか、せいぜいオビツ22ぐらいのこの何かに使えるかなという感じで、またいずれ使いたいと思います。でこれもどうしてもね柄がそれなりに大きいですので、これもやっぱ22、24ぐらいかなのこのねカーディガンとかになるかなというふうに思いますけれども、何かに使えそうかなと思って買いました。で本当はねこれ使いたかったんですよ。これ割とね薄手で、おそらく本来はこうかな、あれこうどうやって使うんだ、こうか、こうなのかな、あまり使い方をよく分かってなくて買ったんですけど、多分手首を温めるものだと思います。で結構薄手でいいじゃんって思って、本当はこれでね作ろうかなって思ったんですけれども、ちょっとね布が足りないかもしれない。2人分作るにはね、ちっちゃいケープならいいかなって思うんですけども、どうだろう、ちょっと若干怪しいなって思うんですよ。で今回ね何を作ろうかと思っているかというと、はい、最初は実はもうほんとねこういう真四角でフォアフォアを切って、もう肩のところくるんと巻いて、ここをリボンとかで留める、もう超シンプルな肩掛け型のケープを作ろうかなって思ってたんですけれども、ちょっとこのワンピースを作ることによって若干私のミシンテンションが回復したというのもあって、もうちょっとちゃんとしたケープを作ろうかなって思って、こちらオビツ11の型紙の教科書にちょっとねこれ見切れちゃってるんだよな、表紙からは。でこっちもちょっと見切れちゃってんだよな。要はねマント型のケープですね。でこれは多分フードなしなんですけど、こっちか、これも見切れちゃってる。フード型のケープマントにしようかなって思ってます。でこれだとね結構ザ・マントって感じで長いので、半分ぐらいの長さにして、ちょっとこう赤ずきんちゃんっぽい感じのマントケープを作れないかなっていう風に思ってます。でウサギもクマボウロもお耳があるので、基本的にはねもうフードはかぶれない前提で、もう後ろペロンとね垂らす形で作っちゃおうかなって思ってます。ワンチャンクマボウロはね耳のとこだけ穴を開けてっていうパターンだったり、ちょっと大きめのフードにして無理やりかぶせるってできるんですけど、さすがにちょっとウサギがねだいぶはみ出てるので、でもやっぱフードをねつけたいんですよね。ついた方が絶対可愛いし、フードを下ろしてても裏地が見えてねそれがまた可愛いので、ちょっとフード型の
ケープにしようかなって思ってます。で、先ほどのようなねモコモコ素材で本当は作りたいなって思ってたんですけれども、多分ねこれ裏地付けのマントなのでモコモコプラス裏地だとだいぶ厚みが出ちゃうと思うんですよ。なのでちょっと危険かなと思うので、薄手のねニット系の生地とかスムースニットとかね、その辺を使ってちょっと今回は作っていこうかなって思うので、なんで次回はね、フード型のマント、ミニマントをね作って、うさぎとくまボーロのねこのお洋服完成させて、いやクリスマスになんとか間に合うかなと思うので、間に合わせていきたいなというふうに思います。今回は、オビッツ11サイズのワンピース2着完成しました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。